セロリは独特の香りが特徴の野菜です。好き嫌いも分かれますが、セロリの香りは心を落ち着かせる効果があるとされています。肉や魚の臭み消しやスープの風味出しにもなくてはならない香味野菜です。セロリが届いたらすぐに葉っぱを取り、茎と分けます。茎は節のところで切り分けましょう。それぞれ袋に入れて冷蔵庫の野菜室に入れて保存します。葉っぱはすぐに調理し、太めの茎は数日持ちますが、早めに食べた方が美味しいですよ。セロリの筋が気になるときは筋取りをすると口当たりが良くなります。葉っぱの方から筋を引っ掛けるように包丁を入れて、根元の方に向けて切れないように引いていきます。切るときは筋と同じ方向、つまり繊維に沿って切るとザクッとしっかりした歯触り、繊維を断つように切るとシャキシャキとした軽い食感になります。料理に合わせて切り方を変えてみましょう。鮮度の良いセロリは生のままサラダや和え物や浅漬けにしたり、味噌マヨや肉味噌をディップしてスティック野菜で食べてみましょう。また葉っぱはかき揚げにしたり、細かく切って佃煮にするのもおすすめの食べ方です。他にもキャベツをセロリに変えたセロリ餃子や鴨南蛮すき焼きに入れるのも美味しいですよ。